丈夫よ。安心して、もうすぐお母さんに会えるからね。ニエが。近づいちゃダメ。この記憶は歪んでる。この霧は歪んだ記憶の叫びだよ。触れたら支配されて、二度と自分を取り戻せなくなる。どこにいるの？薬なんて飲みたくない。痛い、痛いよ。どうして私しかいないの？ニエがどうして？薬なんかいらない。ずっと一緒にいて、もう見捨てないで。ラゾーリ、あんたはその手でニエガという名を全てを束縛する檻にした。そろそろその子の声を聞いてあげな。泥まみれの水石、こだまするテペタル、集い散り燃え尽き、よみがえり死ぬ神聖の炎のために、黎明の一角を見せよ。お母さんが一緒にいるから、ニエがずっとずっと。お母さん、私ずっとそばにいたよ。やっと耳を傾けてくれた。古き枝に息吹く新芽、生い死花を守る若葉、巡りし晩鐘、共に大地へ帰らん。知り合って随分経つのに、会うのは初めてだね。あなたがニエガなの？うん。あなたの名前は？私はニペカ。素敵な名前だね。ニペカ、私は昨日のあなたに祝福を捧げる。これからの明日が何の憂いもなく幸福であらんことを。